ないよ。からしねえの。ないの？黒はんぺんと入ってない？煮干しと、卵もあるけど。はんぺんとちくわいか。はんぺんとまずちくわいくか。ちょっとあれを入れて。で、静岡おでんは粉をかける。これをかける。これをかけるんですよ。うまっ。冷たくてもうまいよ。ほんと。うん。辛くないのに？うん。冷たくても美味しい。よかったね。赤いのでうまい。うん。次はんぺん。黒はんぺんです。うん、うん、うん、うん。うまっ。うまっ。安定の味ですね。ああ、うまっ。大根にこんにゃくに牛すじ。大根、こんにゃく、牛すじです。で、このだし粉なんだろうな、これ。静岡の。これがめちゃくちゃうまいです。これに入れます。からしも取らせて。牛すじ。うん。うまっ。静岡おでんはこの黒い独特の出汁も美味しいですよ。うん。うまっ。からしでもっとうまかったな。うん、うん、うん、うん。ワンカップです。大根いきます。うん。うん、うん。うん。うまっ。おお。700円高えな。この後もう全部この後買っちゃおう。最後は卵とごぼう巻きかなと。牛すじ残り。もう全部使っちゃいます。これめっちゃうまいから。めっちゃうまいです。全部もったいないな。全部入れます。その静岡おでんのタレも全部いきます。おお、これ間違ってない食い方。これは違うだろ。まあいいや。いってきます。うん。うまいね。
静岡おでん冷やしでめちゃくちゃうまいです。うん。このだしめっちゃうま。マジで。めっちゃうま。うん。冷たいの初めて食ったけど、うまいわ。暑い時にはいいわ、これ。うん。めっちゃうめえわ。卵いっちゃおうかな。うん。うん。最高。うん。うん。うん、うまい。やばいね。暑い時冷やしうどんいいっすよ。うん。めっちゃうめえ。これマジやべえよ。うん。完食です。味薄いんでマヨネーズつけました。うん。マヨネーズだうめえ。うん。薄いんだもん。失敗のラー油。人生失敗しないと成功しないし。どうぞ。
どうぞ。じゃあもうわさびつけないの？いいんじゃない？塩コショウで。うん。うまっ。マグロマ。うん、うまい。おいしい。いただきます。うん。甘っ。うん。食うわ。もうちょっと。そりゃそうだな。うまっ。うん。